それからもう一つはですね、第1回アメリカにチームの時に、チャーチ・オン・ザ・ウェイに行ったんですね。で、その時にチャーチ・オン・ザ・ウェイの本を出していて、このことを言ってたんですね。チャーチ・オン・ザ・ウェイの働きにおいてですね、神様は虹を用いていると。何かポイントのこととか素晴らしいことが起こるたびに虹を表されるって書いてあったんですね。それで、その時に我々は第1回アメリカチームでチャーチ・オン・ザ・ウェイで祈り込んだんですが、主が言われたんですね。あなた方も同じように虹を通して神様の祝福とか、また、恵みを示されるようになる。で、私はね、そんなもんかなと思ったんですね。それは最近、その当時の最近ですけどもですね、私はね、数十年虹見てなかった。だから虹なんて現れるのかなと。虹なくなっちゃったんじゃないかなと。そう思ったほどなんですよね。でもね、そう言われるので、その約束を握ってチームで行ったんですが、その時にもし遅くなってもそれを待って、それは必ず来る、遅れることはないというリバイバルの約束が与えられたんですね。ところがね、虹が全然出ない。ところがね、最後の最後、アメリカの飛行場、デンバーの飛行場からですね、立つ時に、ちょうどその時にですね、虹が出たのです。飛行場を覆うね、二重の見事な虹でしたね。そしてその虹のうちをね、空に舞い上がってたんですね。で、そこから虹のこういろいろなポイントが始まりました。そして非常に、興味深い虹のポイントはいくつもあるんですが、皆さんも示されたりなんかされたことがあると思うんですが、一つはですね、国分寺から東京都心に移動するっていうことを示されたんですね。で、こんなことしないんですね。大体ですね、国分寺1丁目から2丁目には移動しますが、国分寺から高円寺に移動っていうのはですね、片道1時間でしょ、皆さん。要するに、神道は来るなみたいな感じなんですね。そんな乱暴な移動はないんですね。でもね、移動って言われたんで移動したんですね。で、その時に移動する時に、まだ場所が決まってなかった。だから、間違いなく言ってました。びっくりしたって。場所が決まってないのに移動したって。示しで移動したんですね。そして最後の国分寺の礼拝の時、夕方雨が降ってですね、そしてね、その後見事な虹が出ました。こんな虹見たことない。新聞にもいろいろ取り扱われてね、東京をかける虹とかなんか言われてね、それが今、事務所に貼ってあります。その時のこのタイミングと虹ですね、これに感動したっていうのとともにですね、それとともにですね、ロシア系ユダヤ人の道が開かれるっていうことを主が言われて、全然開かれなかったのが、とうとう開かれたんですね。そして集会を行いました。ロシア系ユダヤ人の教会で。まさに素晴らしい神様の技がそこで起こってね、何人もの人たちが泣いていましたよね。まさにその時が来たっていう、その帰りのバスの中で虹が出たんです。まさに主の手がね、働いたっていう、そういう虹でした。それとともに私がですね、非常に印象的に覚えてるのはですね、中傷されたんですね、いろいろね。よくされるけど。そしたらですね、ありもしないことで悪行動を言われるときは踊り上がって喜びなさいって書いてあったんです。で、踊り上がって喜んだことはないなと思ったので、ちょうど鹿児島の集会だったんですけど、もう夕方で暗くなり始めている時だったんですが、踊り上がって喜んでやろうと思ってですね、いろいろやったんですね。もうやるとよくわかんないんですよ、踊り上がって喜ぶっていうのが。阿波踊りみたいになっちゃったりしてですね、電波みたいにうまくいかない。そしてね、いろいろやってたんですね、一人でね。そしてね、一人でやってね、1、2分で疲れちゃうわけだから、はっと見た瞬間に目の前に、私ね、あんな暗くなって虹が出るの見たことありません。見事な虹がね、私に見せるかのように出てたんですよね。
で、神様はですね、虹を通して祝福を表すって言われたように、まさにそれが表されているっていうことをね、ちょっと感じますし、また、同時にね、そのことのいくつか成就は皆さん見てるかもしれませんが、まだ多くは見てないと。もし遅くなってもそれを待って、それは必ず来る、遅れることはないっていう、このリバイバルの約束、これ自体を見てない。ね、今、リバイバル起こり始めてますけど、こんなもんじゃないと感じてますね。ですから、その時のその虹の意味合いとね、導きというのは特別なことだったということを感じます。まあ皆さんもいろいろ虹を見ている時にですね、言葉が与えられますので、しっかりと握りつつ見といてください。